チェーン接続の当たり前はすでに変わり始めています。ドイツの名門ウッド社が開発した UKS ユニバーサルチェーンコネクター、その最大の特徴は特別な工具を必要とせず、誰でも迅速かつ確実に取り付けられるシンプルさにあります。2つのパーツを組み合わせ、中央にロックピンを1本通す、たったそれだけの簡単な動作で頑丈な締結が完了するのです。その核心は精密に設計されたパーツ同士がパズルのように噛み合う構造にあります。この噛み合う刃が荷重を完璧に分散させ、中央のピンナー全体をロックすることで驚異的な強度を生み出します。この独創的な設計により、振動や衝撃にも抜群の強さを誇り、最高の安全性を実現しているのです。